清朝はプーチンヒトラー化の末路、うん、この中でびっくりしたのは独ソ戦絶滅戦争の惨禍っていうのを書いた大木武さんが言ってんですけど、うん、言ってんですけどね、とにかく侵攻する前からウクライナのネオナチを倒す、ウクライナは許されない悪であるというイデオロギーをもとに住民殺害や強制移送略奪などの全てが計画されていたのではないか、うん、なぜかというと、うん、ロシア軍が大量の遺体を埋めるための資材を持ち込んでいるという、うんうん、最初ロシア軍は損害わずかだと見ていたはずですから、自軍の死傷者のために大量埋葬用の資材を用意するわけがない、うん、確かにね、それはそうだね、うん、確かに、うん、何のためにそれを用意したのか、うん、最初から住民を殺害して処理するために持っていったのとしか思えないとか、うん、そうなんだよね、確かに、うん、ウクライナ人は殺しても構わないというのは、かつてソ連に締め込んだナチスドイツがスラブ人という劣った人種は殺しても構わない、むしろ殺した方がいいと考えていたことがに通じる話です、うんうん、まさに独ソ戦まんま、今回の戦争は本質的なところで独ソ戦のようになってきたと感じています、うんうん、例えばナチスは世界観という言葉を多用しました。プーチン大統領にとってウクライナという国はロシアの一部であって、そこにナチスという敵がいたら殺そうが強制連行しようが問題ではなく、むしろ正義、プーチン大統領の正義感、世界観からすればこれはぴったり理屈に合っているわけです、うん、ネオナチだってこうやってたんですからね、あの大体なんかをね、うんうん、もうプーチンの言葉遣いでは、うん、反ロシアの人を、うん、ナチとかネオナチっていうらしいですね、うんうんうん、だからそれがユダヤ人であろうと関係ないっていうか、うん、ゼレンスキーなんかユダヤ系ですからね、うんうん、だからそれでもそれは関係なく、ね、反ユダヤのことをナチって、うんうん、ナチ、うん、反ロシアのことをナチっていう風に使ってるっていう、うんうんうんらしいですけど、言葉遣いですね。なるほどね、はい、だから例えば日本が今後中国と戦争した時でも、うん、鬼畜米英って言ってるようなもんなんですよね、うんはい、そのまま昔戦った相手のことをそのまま、うん、置き換えて言ってるだけっていう、うんはい、まあしかしあれが一番分かんないのはやっぱり戦争の理由ですよね、うん、プーチンのね、はいうん、そのまあ理由と、うんまあ、あとはまあ要するに短期で収束、うん、できると思ってたんですよね。まあ思ってたんですよね、これはね、うん、完全にね。だからそれはまあ読み違いだったと、はい、いや読み違いだった、うん、でまあ私なんかはただねこう見てて、はい、一つ思うのはね、うん、要するにそのプーチンという人はまあロシアの、まあ、大国化を再びね、はい、目指そうとしたと、はいうん、ただ同時にまあ前半ではある程度、うん、機能したと思いますけれども、はいねうん、やはり元々のやはりその経済可能性とかね、はい、あるいはロシア人のその労働観とか、うん、そういうものを含めてね、うん、やっぱりそれ難しかった、うん、でその中で、ね、要するに彼がさまあ大国幻想をね、うん、その世界中に与えて、うん、大国の指導者であるっていう一つの幻想像を作っていくじゃないですか、うんはいうんはい、だけど実際は韓国よりも GDP 小さいわけでしょ、ね、なってしまったわけですからね、うん、そうまあ要するに大国と小国の戦争ではないわけで、うん、国力から言ったら、まあ、軍事力だけもちろん付出してるという思いがあったからでありますけれども、うん、私はなんかもう自分が作った大国幻想に、うん、大国でもないのに飲まれていった、それに世界も結局はそう見るわけで、うんうんはい、そうですね、要するにそんな国力において、みんなロシアを小国だなんて思ってないんだよ、思ってますよね、だからこれはもう大国が一方的に小国をっていうように、うんうんうん、でもこれはプーチン自身が招いた、うん、こうものの見方でしょ、うんはい、そういう意味ではなんていうかな全部こう計算が合わないことをやり始めてる指導者になったという気は根っこの話ですけどね、はいうん、しますけどね、フィンランドの、ねうん、とスウェーデンが NATO に入りたいって言いましたって、うんね、これはきついですよ ね、うん、ね国境線ですから ね、うん、そこにおいては、うん、だから、うん、ヤブヘビというか、うん、全部マイナスにいっちゃいましたよね、うんはい、だから自分が作った大国幻想っていうのは人を人々も結局世界中も
ロシアが大国であるという前提で見るし、非難するし、報道するじゃん。だけどプーチン自身がその幻想に一番自分で騙されてしまった最後にという姿のように見えますけどね。でどうもまあその戦況も思わしくないと。そうですね、その、はい、今のところね、はい、フラッグシップも沈められましたからね、モスクワって。そうそう、はい、いやすごいざまあみろと思いましたね。戦艦ヤマトが沈められたみたいな本だって誰か言ってましたけどね。だって、モスクワって名前ですからね。そうそう一番でかい首都の機関だからね、名前を沈めたような形ですから、これは相当な、あそこに艦艇も乗ってたんだから、はい、まあ、それ相当なダメージでしょう。そうですね、うん、はい、っていうことになると、プーチンが、はい、それこそのプーチン錯乱する、この文春でね、はい、うん、サリンでも使うんじゃないかと、はい、化学兵器でもこの間使ったのサリンじゃないかっていう話、ね、というもう話も出てるんですよね、すで、はい、にして、うんうん、一層高まった、うん、これは中村逸郎さんが今筑波学院大学の先生ですけど、言ってますけど、使われた化学兵器はサリンと見られますと、うんうん、化学兵器は核兵器と同じく瞬時に大勢の人を殺傷する大量破壊兵器、すでに民間人殺害などの戦争犯罪に手を染めているプーチンですが、うん、化学兵器が及ぼす健康被害は長期的かつ甚大です。それはそうだ、はい、日本のサリン事件見れば分かるよね、うん、うん、プーチンは完全に錯乱状態でレッドラインを踏み越えたと言えます。これまで化学兵器を使用したのはシリアやイランなどでしたが、国連安保理の常任理事国であるロシアが使った衝撃は非常に大きいと、うん、まあ、それはそう、うんうんうん、しかもその、うん、まあなんていうかな、前提としてドボルニコフをね、はい、この司令官に任命したり、そうですね、彼はもうそのシリアでですね、はい、やってた、まさにアサド政権を使って、はい、そのサリンを使ってた、うん、化学兵器使ってた経験者ですから、はい、うん、これをその司令官に任命したこと自体がですね、うん、これからその使うぞというですね、使うというね、はい、じゃことなんじゃないかという、まあ、ことですけどね。そうですね、うん、まあしかしここにこれね、うん、その中村教授の言葉でプーチンは完全に錯乱状態でと書いてあるでしょ、うん、だからそうだと、まあ確かにね、うん、要するに全く見通しが分かんないことやってますよ ね、だから全く見通しが分かんないことやってるので、うん、てか私は最初から分かんなかったけど、うん、でも錯乱状態だとするとさ、うん、これどうしようもないよね。そうです。だから、うん、要するにこう推定しても推測しても意味ないよ。錯乱状態だとするとね。そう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 。話だから、うん、でこれ、ね、情報が来ないわけですから、うん、本人に、うん、正しい情報が来てない可能性がある、うん、ってわけですか、ね、ありますよね。だってこの黒井文太さんも書いてますけど、うん、今さら総司令官を置くというのはこれまでの作戦がうまくいってないのを、まあまあね、認めたっていうことです。今まで総司令官いなかった。今になって総司令官を置いたっていうのは本当に錯乱ですよね。戦争する準備とかも全然できてなかったとか、見通しも甘かったというところが出てますんでね、うんうん、はい、まあこれはちょっと分析の仕様が本当に、あとはまあサリンより怖いノビチョク、例のナワリヌイの毒殺ミシンに使われた、使われたやつですよね。それがですね、3000トン保管されていると見られ、数百万人を殺傷できる、そんなによく持ってる可能性があるというのは、ただ毒殺できなかったわけですから、ナワリヌイを、うん、ね、だからやっぱ使い方が結構アバウトなんだなっていうか、うん、いや、うん、そう、プーチンは怒ってロシア政府ですかって言われた時に、ロシア政府がもしやってたら一発で殺してるって言ってたんですけど、うんうんうん、あれは実行部隊のやつを締めたと思いますよ、ふざけんなと、失敗、うん、何失敗してんだよっていう感じだと思いますけど、うんうん、はい、これをしかしミサイルにくっつけられても、まあそうですね、大変ですよ。これ どういうふうにするのか分かんないですけどね、使い方は、僕らは、はい、ミサイルの弾頭に搭載することもできるんだからね、うん、はい、ただそれをね、うん、そのすればするほどさ、うん、要するに居場所がなく、まあ、国際社会においてね、はい、もうそうです、もうね、はい、どうしようもなくなってきますよね。制裁のレベルを今どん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 上げてますから、うん、でまあね、フィンランドとあれがもう NATO に入るって、うん、多分 NATO 側もあの2カ国はまともだから、うん、ウクライナと違って、入れ
入りたいって言ったら入れざるを得ないんじゃないかと思うんですよね。ウクライナはまあちょっと微妙な国ですから、ちょっとまず、ね、日本の、ね、うん、保守論壇も最初、ね、はい、意見が分かれたのは、はい、まあ、ウクライナ自身も今の問題があるから長くという話だったでしょ。そうそう、ね、ゼレンスキーが来たから善玉になっただけで、うん、そうそうそう、今まではちょっと悪玉でしたからね、うん、はい、そうなんですね、はい、ちょっとやばい国だなって、うん、カテゴリー的にはそっちでだったわけですから、さすがに NATO に入れるわけにも EU に入れるわけにもいかないっていう扱いだったんですよね、うんうん、はい、アメリカは遠いから入れちゃえばいいじゃんって勝手なこと言ってましたけど、うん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 、